恐怖の効果音で作った日本の妖怪。のっぺらぼうは江戸時代の怪談に登場したと言われている妖怪だ。夜道や人気のない場所に現れ、急に振り向いて顔を見せて驚かせる。夜に一人で歩いていると出てくるので、絶対に近づかないこと。